アイディア出しとかって担当の方が斉藤さんが言ってたんですか？そうですね、だいたい打ち合わせっていうのは何をするかっていうと、だいたいその来週どんな話やりましょうかというふうにしこう打ち合わせして、ああでもないこうでもないと話して、じゃあこれこれこういうネタでやりましょうって決めて、ソレさんがそれを元に書くんですけど、ただあのソレさんが割とあのひねくれ者なんで一番びっくりしたのが、あの打ち合わせして、まあ、何個かアイデア出すんですよ。じゃあ来週はよろずやが床屋を開く話か、その修行を積む話か、その誕生日会の話にしましょうって言って、で 2,3 日後に電話して、あ今週どうすかって聞いたら、すいません新八が宇宙人に誘拐される話になったんですけどって言われるんで、あんまりこれ打ち合わせやんなくてもいいんじゃないかなと最近思い始めましてね、打ち合わせの必要なしということで、どんだけひねくれ者なんだよ、まあ、まあまあまあ、なんとなくこうリアルな銀さんを想像していただければ近いかもしれません、ね、そうですね、喋り口調とか結構あんな感じですね、はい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 、ウェイウェイ、もういいぞ、もうやめてくれ、はい、はい、あいっす、はい、将軍様誰だ、私です、ほんだよ、そうなんだよ、将軍様自分で話してねえな、楽しそうだな、くぜえなさあ質問なに、じゃあ自分の秘密を一つ告白、一番嫌なパターンなの秘密さあ何番だ、一番、私だ、将軍かよ、将軍かよここだ、はい、来た、言うか面白いここかー、将軍かよ、秘密、秘密だって、将軍家は代々あっちの方も将軍だ、何言い出すんだお前、何言い出すんだお前、あのさ、オッケーじゃねえよ、全然オッケーじゃねえよ、お前それガンシモじゃねえかよガンシモじゃねえか、ヒデさんがいる、忘れてしまうじゃねえかアトミックモンキー一回考えろ、ママがどう取っていただいても、関君もそうだし、しっかりしていただいても、確かに大体そうなんだ、私大体事務所そのものがそういう風に見られるからね、まあ本当の話だから立が悪いんですよね、やめろ、ちょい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 、関さんちょいちょい、怖いわ、小野と安本さん本当なんか腕みたいな、はい、バカ、さあ次、さあ次、はい、やるぞやるぞ、はい、行きましょう、
やいや、死ぬパターンがなくなっちゃうから。もう死なないんだったらもういっそもう宇宙空間に放り出すしかないその数みたいな。別作品だな、別作品だな、別作品一緒にやってたんだよね。そうそうそう、同じ空間だったんでしょ。週間に2回さやって、激闘で、そうどっちも戦ってる。あの曜日でも戦い、この曜日でも戦い、そうそうそう、水曜と金曜で戦ってました。言っちゃったよ。水金週に2回和彦さんのバトル。そうそう、ジョジョの最終回で和彦さんがこうねポソッと、次はさ仲良しの役やろうよ。いいな、仲良しの役やりたいっすわ僕だって。仲良しの役なんかやでもまあ、ね、この3人は、あの、ね、某ゲームで教師やってますからね。そうだよ ね、 そうだよね、6人でね、うんうんうん、僕の世話、お世話係、怪しい外国 の、 あのアニメでやってやったじゃん。ああ、ありましたありましたありました、 2B ヒーローやりました。ちょいちょい仲良しじゃん。そしたら来ましたっていうね。やろうよって言ってたら仲良しになっちゃったじゃん。うーん、おーかな、はい、音響監督高松真嗣、ああ高松さんから来てますね、はい、早いものでアニメ銀魂が始まって10年以上経ってしまいました。よろずやの3人で思い出すのは最初のジャンフェス版の時のオーディションです。お、杉田さんはオーディションの時から今の銀さんの感じでギャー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 やかましいんだよ、発情期ですかこの野郎というセリフが、言い方が異彩を放っていて、かっこ笑い、他の方と全然違っていたんです。お、私的にはすごく面白かったんでありだったんですが、みんなの賛否が分かれましたね、結局ソラチさんがいいと言ってくれて決まりました。今となっては3人とも他のキャスティングは考えられないほどぴったりだと思いますが、オーディションの時やテレビシリーズが始まった頃の思い出など聞いてみたいです、質問になっちゃったよ。よく覚えてますよオーディションね、うん、うちの会社の人に指名できて、うん、で当時いたマネージャーが杉田君これ知ってる？この銀婚ってやつって。まあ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 ね、銀婚ね。うん、あはい、あのでもこの主人公メム死んでるし、ネタは昭和ネタだし、かっこよくないんですよって。え、うん、そうなの？って。ジャンプ特有のかっこいいイケメン主人公じゃない？いや違いますって。少年じゃないしまず、うんうんうん。こいつはギャグキャラですって。うんうん、その辺勘違いしたらダメだと思いますよ。はあ。でついでに受けるって言われて。ああついででも何でもチャンスもらえんならって言って受けて、よく覚えてますよ。なるほど、うん、結果的にこうなったわけですよ。ソラシさんがいいと言って、だって漫画読んでてこいつギャグキャラだと思いましたもん。だってまあ確かにね、うん、かっこいい時はかっこいいけど、そうそうそう、基本的にはギャグですから、うん、だらしない人、ダメな人っていう、うんうんうん、でもそのダメな人がたまたまいいことするからよりよく見えるんじゃないかって当時漫画読んでて思ったんで。あ、不良がな時々な、うん、犬に傘さしてあげたりするとな。逆に優しい人なんだ。逆に優しい人間がな、うん、ちょっと悪いことしたらもうダメだもんな。本当で、恐ろしい話だ。何もしないことが偉いはずなのに何なんですかね、あれ。おかしな話だよ、うん、僕はオーディションの時君と一緒だったからね。あ、そうでした。そうそうそう、そんな話聞きました。うん、銀時役の方が、はい、あの佐方銀次役のって言った時の釘耳の銀八銀八ってみんな違う、嘘教えてるって。みんな違う、銀時だよ僕が言うっていう一連の流れで、そこからもう結構オーディションで得点になってそうな気がしますけど。面白かったちょっと面白かったあれ。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。斉藤志摩役の桜井さんは、はい、よく伊達メガネをかけてるイメージがありますが、はいはいはい、噂ではその数は数千種類にも及ぶ。おお、わさすが弁慶の武器じゃないんですから。すげえな。千本針そんなにいっぱいあるんだよ。弁慶だって千本後ろに入ってない。入ってないよ。あの顔に入んねえそんなに。そんな桜井さんの日常は休みの日にちょくちょくお気に入りのメガネ屋に行き、そこで気に入ったものを購入されている。そして部屋のどこかにメガネ専用のメガネ収納ボックスなるものが存在すると。実際のところメガネに対してのこだわりはどれぐらいあるんですか。あー、でも携帯忘れて取りに帰らずメガネ忘れて取り帰ったりするっていうことあったりしましたね。あー、なんかもうどこでも話してるんですけども、もともとは俺両方とも 2.0 なんですよ、うんうん、視力で。別にメガネ必要ないですけども、うん、その若い頃にその事務所の偉い人に、うん、お前目つき悪くてそんな嫌われちゃうから、うん、そうだな、だってメガネでもかけろって言われて、簡単だな。で、あの買いに行って初めこう1000円ぐらいにあるじゃないですか、リーズナブルのやつをつけ始めてから始まってるんですよ、ね、それがもう18、9年とか、うん、そんなにずっと続いてて今に至る、はい、で
数千種類みたいなことになってて、そう結構な数に及びますよ。なんか都市伝説みたいになってて、うん、ないよそんなに。ほぼ毎日変えてるぐらいですよね。1年でつけきれない、うん、つけきれない。そんなにはないですけど。どうやって保管してますメガネって。でもあのメガネ屋さんので時々なんか箱くれたりしません？メガネ入れなんか何周年記念ですね。ありますあります。あれそのまんま使ってたりします。だからわざわざなんか買ったりはしてないですけど。あのメガネにあるぐるぐる回るやつとか家にない。ないです。でもちょっと欲しい。あれあるとね、ぐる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 。奥からたまに出てくる収納、カバンのなんか収納ボックスみたいなのあるじゃないですか。うんうん、ガバッて開けると何種類も入ってるっていう。よく店頭に表示、あの、展示されてるもの以外のものなんかありますっていうと、店員が奥から持ってくる。出てくるやつですよね。その中いいものがあったりするんで、うん、これだこれだってやってる。福岡県ラジオネーム、みわさんからいただきました。ありがとうございます。みわちゃんありがとう。ゆうさん的に、結局のところ、さっちゃんは銀ちゃんのことをどう思ってると思いますか？あ、今なんかさっちゃんが向こうから来てるところ。さっちゃん、さっちゃん、ちょっと待って。今もうほら、銀さんがちょっと向こうに控えてるから、ちょっと待ってて。絡んで、絡んで。DOS。どうした？ドス黒いお前が過ぎただ。バカだな、もう。DOS。いや、それ本物じゃねえか。おい、本物じゃねえか。もうよう、三代目、元気だったか。おい、メガネだから見た目がよくわからなかったぞ。似てるから。おう、三代目、どうだ。俺が、もうね、頼むよ。頭につける薬はないぜ。スイッチビバブゲーバトル。答えはどこなんだよ。サッチャはどう思ってんの、銀さんのこと。もう勘弁してくださいよ。僕だよ、勘弁してほしいの。で、何なんだろうな。でも最初は、互いのことはよく分かってないと思うんですよ。でも徐々に時間を共有していくうちに腐れ縁みたいな感じで、一緒にいたくないっていうわけじゃないんだけども、多分いなくなったらすっごい寂しいんですよ。本当ですか？ちょっと待っててください。はい、早く早く早く。ギンさん、ちょっと待って、ギンさん、今ギンさんからやっぱり帰れ。すごい初だったら、まあ、タッチパネルとかの方が楽ですよね。まあまあまあね。最初はびっくりしましたけど。なんかベルトコンベヤーで運ばれてきたんだけど。あ、なんかこんなん来るよね、新幹線みたいな。新幹線ビャンってね。回転してねえじゃねえかっっあれ、勢い余って止まった瞬間ガチャンってちょっとこぼれることある。しっかりしろや。この収録スタジオのある、あそこだ。ええ。あのレール寿司屋に行ったのに、ちょっとガチャーンってなって事故が起きたこと。脱線だ。寿司が隣にいたオーストラリア人のおばあちゃんがずっとウニを注文しろって俺に言うんだ。だパッチパネルの使い方をこう俺の小学生並みの英語で教えなきゃいけないから、ウニってなんて言うんだろうなって、ね、ファイナルファンタジー11をやってたんで。ウニってウルザンってフランス語か。ええ、アーチンっていう、アーチン軍艦っていうのが出てくるんですけど、だからアーチンだと思って、シーアーチンっていうんですけど、ちょっと思い出せなくて、ニードルシェルって言っておきました。伝わるよ。ああ、かっこいい、かっこいい。棘の殻で。おばちゃん、ずっと爆笑してて。これは孫か。優しくしたのに笑われるってずれえな、もう。何なんだよ。何なんだよ。観光客の団体の中、ポカッと開いた一席に案内されたんですけど、それが運の尽きでした。そうだね。それはきついです。去年はあれですね、アスレチック行ったりとか。行きましたね。あれも楽しい要素しかないですね。そう。ああいう風なことをやると、なんか若返る気持ちが。そうですね。本当千葉さん運転のね、千葉さんを、寝させないように、こう、皆さんが助手席にいてくれてよかった。俺は、後ろです。ね、コンパクトになって寝てる釘宮さんが超絶に可愛くって。それに見とれてたら俺も寝ちゃったっていうね。そう。で、ね、大渋滞起こしちゃったんで。はい。千葉くんもね、眠そうだったので。それは喋りかけないと。千葉くんも、これ、僕事故ったら大変なことになるって言ってたんでね。声優業界が、大惨事になってしまう、ね。次の銀玉どうすんだよ、みたいな、ね。そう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 。うん、そういうことになってしまうので、大変なんです。ええ。続いてラジオネームリカーさん、坂口さんに質問です。メガネっ子が心底好きだそうですが、ま、そんなこと書いてねえだろ。僕の捏造です。捏造だな、はい、よくない、それはよくないぞ。坂口さんに質問です。よろずや座談会などを見ていて思ったんですが、はい、坂口さんって見かけはもちろんツッコミもまんま新八ですよね。お、それは新八を演じていてそうなっちゃったんですか？
杉田っていうクソ野郎といるからですか。多分ね、その最後のはフィクションだね。うん。あれだよ。ツッコミはなんか昔からやらされてた。お、無理やりですか、ね、無理やり。強要されてたんですか。強要されてっていうかね、そういうポジションにいることが多かったのよ。もう、うちの事務所の、ルカワカエレさんとかに。はい。あの人もボケたがりだから、もうずーっと突っ込んだりね。南戸水に。南戸水、そう、南戸さんに。延々突っ込んだりしてたからね、昔から。うん、そういうのもあって、うん、基本、突っ込みがなんか、多くなってる。唯一ボケでいられる空間みたいな。神谷博士。やつと組んでる時はなんかこう、ボケていられる。やつもボケたいみたいだけどね。そうですね。かわいそう。責任感強い真面目な人なのでね。かわいそうだからね。銀玉やって聞いてギャグやんなきゃいけねえと思ったんだけど、これって。ギャグねえじゃねえかよ。そうそう、うん。うん。再びの登場を心待ちにしてるからね。誰よりも。だって、うん、放送時間の1分後に僕にメールが来るんですよ。銀玉すげえな、イエーって。そうだよな。本当に、普通に視聴者だからね。うん。クオリティ高えよな、と普通に言うからね、うん。ありがたい。ありがたい。はい。神谷さん、いつもありがとうございます。結局、神谷くん。神谷くんへのお礼で終わったよ。